お母さん怖え。でも最高。うん、そうしよう。害虫駆除は早いうちにしないとね。私に聞かれているとも知らず、ケンゴと義母は恐ろしい計画を立てていた。心から待ち望んだ妊娠。でもケンゴと義母は望んでいなかったらしい。胃のあたりがキリキリと痛む。お腹の赤ちゃんが悲鳴を上げているような気がした。この子を守るためにはどうしたらいいのだろうか。そう考えて、私はケンゴを刺激せず、優しく接する道を選んだ。そうすれば、彼も義母も変わらず私に親切にしてくれる。無駄な争いはせず仲良くしよう。穏やかな家族団らんの時間が壊れるまで。私は富山咲子、38歳。結婚2年近いけれど子供はまだいない。年齢を考えると少し焦ってしまう。大丈夫だよ、子供は授かり物だからね。その時を待とう。まあ子供がいなくても俺は咲子だけいてくれたら幸せだよ。そうだよね、健吾、ありがとう。夫の健吾はいつも私に寄り添い、優しい言葉をかけてくれる。でも子供ができないのは私たちの生活環境も一因だろう。健吾と顔を合わせたのは実に2ヶ月ぶりだ。結婚した翌月から健吾は新幹線の距離の土地に単身赴任をしている。最近なかなか会えなかったね。久しぶりに会いに来てくれて嬉しいよ。それは仕事なんだから仕方ないでしょう。単身赴任してすぐの頃は2週間に1度お互いの家を行き来していた。だんだん1月に1度となったのは距離を考えれば妥当だと思える。それでも新婚の時期に1月に1度しか触れ合えないのは寂しかった。最近仕事忙しいの？まあ咲子には迷惑かけてごめん。でも俺はこの仕事が好きで誇りに思ってるから。仕事に尽力する健吾は素敵だ。休みも取れず、それに見合う給料ももらえないのに、仕事に対する愚痴も言わず、好きな仕事なんだと胸を張る。私は今の仕事にそこまでの熱量はない。だから彼の気持ちを尊重し、憧れまで抱いていた。ねえ、やっぱり私も健吾についていこうかな。え？月に一度程度しか会えないからこそ、いつまでも新婚時みたいに仲良くいられる。でも離れている時間の寂しさも大きい。ダメダメ。健吾は問答無用で拒絶した。普段は穏やかに喋る彼が早口になる。俺のところに来るってことは仕事は？咲子に仕事辞められたら困るよ。私も向こうで仕事探すよ。食い気味に健吾は首を振った。いや、簡単に言わないでよ。40近い女が簡単に転職できると思う？まともな就活もしたことないくせに何言ってんの。世間知らずすぎて普通に引くんだけど。働くってそんなに楽じゃないから。一気にまくし立てた後、健吾はスーッと息を吸い込む。一つ咳払いして取り乱した自分を落ち着かせたようだ。いや、なんていうか、とにかく咲子は今の恵まれた職場環境を手放すのは良くないよ。でも単身赴任も1年以上経ったし、多分そろそろまた転勤だよ。一緒に住むことはその時考えよう。不安がにじみ出ていたのか、健吾は私を優しく包み込む。俺だって寂しいのを我慢してるんだ。一緒に頑張ろう。大丈夫だって。距離が離れていても俺たちの心はつながってるでしょ。素直にうんと答えられなかった。今の健吾のきつい物言いにたじろいだのもあるけれど、それより前から多少の不満は抱えていた。健吾は私の暮らすマンションに一泊だけして、翌朝には赴任先へ戻る。駅まで見送りに行くと、
健吾は人目もはばからず私を抱擁した。またすぐに帰ってくるよ。愛してる。その余韻に浸る間もなく、健吾は右手を差し出す。切符。あ、うん。はい。新幹線の切符。体に気をつけてね。はーい。健吾は私から新幹線の切符を受け取ると、さっさと人影に紛れて見えなくなった。私の不満とは、お金のことだ。健吾が月に一度私に会いに来るための新幹線の往復費用、さらに駅から彼の自宅アパートまでのタクシー代を毎回渡している。しかも健吾は料理ができないとのことで、赴任先では外食やスーパーのお弁当ばかり買っているからと毎月生活費まで渡しているのだ。これじゃあ一人暮らししている大学生の親みたい。独り言をつぶやいた後にふるふると首を振る。健吾だって寂しいと沈んでいた。私だけが不安を抱えているわけじゃない。健吾も慣れない土地で一人頑張っているのだ。次の転勤の時には絶対健吾についていこう。そうだ、どこでも働けるように資格の勉強とかしてみようかな。泣き言を吐くより前向きに行動しよう。私は早速本屋に立ち寄る。資格の本をいくつか手に取ったところでスマホが鳴った。健吾からのメッセージだ。ついさっき別れたばかりなのにもうメッセージをくれた。今頃は新幹線の中だろうか。もしかしたら寂しくなったのかもしれない。言い忘れたけど、今月はお母さんにプラス2万でよろしく。誕生日だから。頬を緩めてメッセージを読むと、期待していた内容ではなかった。手にしていた資格の本が急に重たく感じて棚に戻す。義母は隣の市に住んでいて、すぐに会いに行ける距離だが、普段は大して関わりがない。けれど、毎月仕送りをしている。確か結婚して半年後くらいに義母が長年勤めてきたパートを突然解雇され困っていたからだ。すでに義父は亡くなり、義母は一人で生活している。結婚したばかりなのに咲子さんにこんな迷惑をかけてしまってごめんなさいね。ありがとう。心から感謝してるわ。義母は涙を浮かべて私の手をさすった。今も毎月お金を振り込むと電話で連絡をくれる。いつもありがとう。本当に咲子さんには感謝してるの。最近朝晩は肌寒くなってきたけど、風邪なんてひいてない？もし具合が悪くなったり困ったことがあったら教えてね。私咲子さんのためなら飛んでいくから。咲子さんのこと本当の娘みたいに思ってるの。とても優しい義母だ。年末に健吾と義実家を訪れた際もご馳走を用意して大歓迎してくれる。だから義母の誕生日なら仕送りを増額しても文句はない。でもさ、私も先月誕生日だったんだよね。交際中はお祝いの食事に行っていたのに、結婚した年からおめでとうのメッセージのみ。今年に至ってはスルーだった。忙しくて忘れてしまったのは仕方ないにしても、義母の誕生日はしっかり覚えているのだなと心にもやが広がる。職場の同僚や友人からは旦那が単身赴任で羨ましいと言われることも少なくない。気楽でいいそうだ。彼が単身赴任を決めた時には深く考えなかったが、私は一人では寂しい性格らしい。寂しさもお金に関するモヤモヤも一緒に暮らせば解消できる。健吾と暮らす未来を思い浮かべていると、天に思いが通じたのか天気が現れた。なんとなく体調不良が続き、まさかと思って調べてみたら、そのまさか、ついに妊娠したのだ。
検査結果を確認したトイレの中で、やったーと両手を挙げた。ケンゴ、喜ぶだろうな。びっくりするよね。そうだ、もっとびっくりさせよう。私は子供みたいにワクワクと心を躍らせる。ケンゴに妊娠報告をするために、赴任先へサプライズ訪問しようと決めた。早速ケンゴに電話してみる。もしもし、ケンゴ、明日は土曜日だけど仕事？そうだよ。うちの会社は土日出勤も珍しくないからね。ああ、サキコと同じ土日休みなら毎週でも会えるのに。寂しいな。早くサキコに会いたいよ。私も寂しいと同調しつつ、内心はうっしっしっと笑っていた。明日、サプライズで会いに行くよと言ってしまいたくて、口がムズムズする。ケンゴがパパになるんだよ、と、早く伝えたい。そんな思いを隠し、取り留めのない会話だけして電話を切った。翌日、昼過ぎの新幹線に乗り、ケンゴの暮らす地へと向かう。夕方ごろ、彼のアパートを見上げると、部屋に電気がついていた。まだ帰宅していないと思っていたけれど、土曜日だから早かったのかもしれない。早速部屋のインターフォンを押した。落ち着こうとしても自然と口角が上がる。前髪を整えて、ケンゴがドアを開けるのを待った。はい。誰？ドアを開けたのは知らない男性。武将髭を生やしてヨレヨレのスウェット姿だ。どう見てもケンゴではない。私は笑顔のまま固まった。あのこちら富山ケンゴの？あ、違いますけど。ぶっきらぼうに男は答える。彼がドアを閉めるまで私は笑顔を崩せなかった。笑顔のまま考える。部屋を間違えた。このアパートへ来るのは約2年ぶりで、記憶は定かではない。 1K の小さなアパートに来てもらっても困ると、だいたいケンゴが私のところへ来てくれていた。たまに私がこちらへ来た際は2人でホテルに泊まる。他の部屋の住人に話を聞いたところ、このアパートに富山という男性は住んでいないそうだ。どういうこと？不審に思いながらケンゴに電話する。今どこにいるの？仕事終わって家だよ。ああ疲れた。いつもと変わらないケンゴの声。家ってあのアパートだよね。ほら、駅まで徒歩40分で、外壁が黄緑色の、近くには民家と自販機しかない。うん、そう、めっちゃ不便だけど頑張ってるよ。ケンゴはケタケタと笑った。今私はそのアパートの前にいる。この部屋のどこにケンゴがいるというのか。田舎の住宅街の外れなので、他に間違うアパートはない。純粋に微笑むことができず、右の口角だけわずかに上げた。あのさ、私赤ちゃんできたよ。嬉しい報告をしているのに、なぜか喉が詰まる。なかなかケンゴの反応がなくて、少しの間が永遠のようだ。は？ようやくケンゴから発せられたのは低い声。いや、本当に？彼の声からは期待は全く感じられない。語尾が下がり、疑っているような尋ね方だ。本当だよ。検査薬が陽性で、今日の朝一病院でも見てもらったの。あえて明るく伝えたが、ケンゴは大きなため息をついた。はあ？今？なんで？避妊失敗したの？何やってんだよ。いや、普通に困るんだけど。喜ばないどころか迷惑そうにしている。だって離れて暮らしてるのに子供育てるとか無理じゃん。
っていうか、そもそも月一しか会わないのに妊娠とか言われても微妙。普通月一でできる？さきこなんか40近いのに？なんか嘘っぽいんだけど、ありえないでしょ。健吾の不機嫌な声がだんだん遠ざかっていく。気がつくとスマホを持つ手をだらんと下に落としていた。通話はいつの間にか切れていたらしい。健吾と顔を合わせる気になれなくて、そのまま新幹線に乗り帰宅した。妊娠のサプライズ報告は大失敗に終わる。妊娠に浮かれていたのは私だけだった。駅からマンションへととぼとぼと歩く。マンションのエントランスに入ったところで、すっかり丸まっていた背中が伸びた。そこには健吾がいたのだ。健吾、どうしてここに？あの電話の後、急いで新幹線に飛び乗ってこっちに来たんだ。さっきはごめん、急な話だったから気が動転して。弁明しながら健吾は私をきつく抱きしめる。咲子との子供を授かれて幸せだよ。ありがとう。本当に嬉しいよ。二人で喜び合いたかったはずなのに、もうそんな気になれない。健吾の温かい胸の中で凍えそうだ。その晩、健吾は私の家に泊まることになった。男の子かな、女の子かな、楽しみだね。しきりに喜びを表現する健吾に愛想笑いをする。普段通りの優しい健吾と否認失敗かと凄んだ健吾、どちらを信じればいいのだろうか。彼がくつろぐベッドに近寄りづらくて、コンビニで明日のパンを買ってくるねと告げた。了解。ついでにビールと唐揚げもよろしく。小腹が空いてたんだ。時刻は午後10時。なんてことない軽い返事に気遣いが感じられず、尺に触ったのは、妊娠して気が立っているせいかもしれない。まだつわりはなく、お腹も大きくないのに、体がだるくて歩くのも面倒だ。コンビニへ行くと言ったけれど、キッチンでお茶を飲んでため息ばかりついて、出発を渋っている。遅くなってしまうし、そろそろ行くかと顔を上げた時、隣の寝室から声が聞こえてきた。健吾はベッドでゴロゴロしながらテレビを見ていたはずだ。ああ、そうそう、マジで子供できたんだって。誰かと電話しているらしい。まだ母子手帳ももらっていない妊娠初期、無事に成長してくれるかもわからないのに言いふらさないでほしかった。ありえないよね。無理なんだけど。ただでさえ不快に感じていたのに、私の心臓はビクンと跳ねる。恐る恐る寝室に近寄り、開いたドアから中を覗いた。健吾は私のベッドに寝そべって鼻をほじっている。見たこともないほど無防備にリラックスした姿だ。お母さんもあの人の孫なんかいらないでしょう。相手は義母だと思われる。私はいつも気遣ってくれる優しい義母なら、健吾の暴言を叱ってくれるに違いない。だよね、ほんといらない。何余計なことしてくれてんだよ。下ろすにも金がかかるってのにさ。耳を疑った。相手は本当に義母か。義母まで私の子供をいらないと同調したのか。え？お母さんやばい。普通そんなこと思いつく？あれ、告白人じゃん。その会話から義母の恐ろしい思いつきが断片的に見えてくる。お母さん怖え。でも最高。そうしよう。害虫駆除は早いうちにしないとね。胃のあたりがキリキリと痛む。お腹の中の赤ちゃんが悲鳴を上げているような気がした。衝撃的な本性をあらわにした健吾と義母に遭遇して、まだ頭の混乱が収まらない。でも
お腹の痛みがこれは現実なんだと私に知らせる。楽しそうに電話をしている健吾に気づかれないように、私は家の外へと出た。健吾は多分私がすでにコンビニへ向かったと油断していたのだろう。あんな恐ろしい計画を耳にして、パンとビールを片手にのこのこと帰れるわけがない。私の足はコンビニではなく警察へと向かっていた。近所の交番は深夜でも警官が一人いて安堵する。息を切らして飛び込んできた私の話を親切に聞いてくれたけれど、期待していた対応とはまるで異なる。まだ何もされてないんですよね。まずは家族でよく話し合ってみてはどうですか。もしまた心配なことがあればいつでも相談してください。事件を未然に防ぐことはしてくれないようだ。交番を後にしてにじんでいた涙さえ絶望のあまり乾ききった。相変わらずキリキリ痛むお腹をさすって覚悟する。ただいま。それから私はコンビニでパンとビールを購入し、元気よく自宅に戻った。警察が頼りにならないと分かったので、私は健吾を刺激せず優しく接する道を選んだのだ。外ですっかり時間を割いてしまい、11時を回っている。健吾はうたた寝することもなく私の帰りを待っていた。おお、ビールありがとう。じゃあ早速飲もうよ。祝杯祝杯。上機嫌な健吾に合わせて私は彼の背中をポンと叩く。もう何の祝杯？赤ちゃんのお祝いだよね。だから私妊婦なんだから飲めないでしょ。ああ、そっか。いやでもまだお腹も出てないんだし、少しくらいいいんじゃないの。一緒に飲もうよ、お祝いなんだよ。甘えてすり寄ってくる健吾の頭を撫でてやる。もう代わりに健吾がたくさん飲んで。お腹が膨らんでなくても私もうママだから。さ、はい、ビールどうぞ。私に促されるまま健吾はグビグビとビールを飲み干していく。いつも以上にお酒が進むのはお祝いだからだろうか。楽しみでしょうがないもんね。問いかけると赤い頬をした健吾はへらりと笑う。ビールを4本飲んだところで健吾は気持ちよさそうに眠り込んだ。翌週末、2週も続けて健吾が私に会いに来た。さらに義母も含め私のマンションで賑やかに過ごしている。咲子さんは座っていてね。今日は私が手料理を振る舞うから任せておいて。ありがとうございます。お母さんのご飯美味しいから楽しみです。義母は私の妊娠に触れず、普段通り親切で私に仕事を言いつけない。嫁姑問題なんていつだって他人事だった。とても穏やかに過ごし、食事の時間を迎える。テーブルには和洋さまざまな義母の得意料理が並んだ。さすがお母さん、美味しそうです。3人でいただきますと声を揃える。温かな食事を囲み家族団らん、幸せそのものだ。さて、義母が丹精込めて作ったチキンのトマト煮込みにナイフを入れる。鶏肉の中がきれいなピンク色なのはトマトソースでよーく煮込まれて染まったからかもしれない。お肉プニプニで柔らかいですね。私が調理するとなんだか硬くなっちゃうから、お母さんにお料理をぜひ習いたいです。ありがとう。コツは火加減なのよ。さっさ、さきこちゃん、たくさん食べてね。はい。明るく返事をしつつ、チキンを口にしないで他の料理に手を伸ばす。ハマグリの酒蒸しは鼻を近づけなくてもお酒の匂いがツンとした。ずいぶん大人の味に仕上げてあるようだ。あー、大きなハマグリですね。美味しそう。
美味しいわよ。旨味が出ているからお出汁まで全部飲んでね。はい。そう答えつつまだ箸は伸ばさない。他にも気になる料理がたくさんあるのだ。お母さん、このお料理は何ですか？指さしたのは見るからにかぼちゃサラダ。首をかしげる私に義母は微笑みかける。かぼちゃサラダよ。前に作ってあげた時、咲子さんおいしいおいしいってどんぶりいっぱい食べてくれたじゃない。今日も愛情を込めて作ったからたくさん食べてね。ほら、咲子さんには特別にどんぶりいっぱいよ。わー、山盛り。お母さん、ありがとうございます。かぼちゃサラダのどんぶりを両手で掲げて目を輝かせた。そこであることに気がつく。あれ、お母さん、これは特別な隠し味があるんですか？え？普通の会話なのに義母の声がひっくり返る。不思議に思いながら続けた。ほら見てください、かぼちゃに混ざってるオレンジ色と白色の小さいつぶつぶは何ですか？お塩？胡椒？スパイスですか？え？ほら、塩！海で採れた貴重な塩よ。なるほど。食事を口にする前に義母との会話を楽しむ。なんてことない団らん中なのに、笑顔の義母は時折ピクピクと眉毛を寄せるのだ。何か怒っているように見えるけれど、一体どうしたのでしょう。まあ、とにかく食べて。私が腕によりをかけて作った美味しいご飯を味わってほしいの。義母に強く勧められて、私は小さく息を吐いた。実は、手にしていた箸を静かに置いて義母の目を見つめる。ごくりと義母が唾を飲む音が聞こえてきた。実は私のお腹に赤ちゃんがいるんです。突然の告白に目を丸くした義母。ああ。まるですでに知っていたかのような反応をした後、わざとらしく声を上げた。ああ、びっくり。義母の棒読みなセリフを受け流して、私はごめんなさいと頭を下げる。妊娠は嬉しいんですけど、ちょっと気分が優れなくて、胸のあたりが苦しくて食事が喉を通らないんです。ずらりと並べられたごちそうに目をやった。義母の愛情とやらが込められている料理を食べられなくて申し訳ない。でも具合が悪くてもご飯は食べないと。ほら、せっかく作ったんだから一口くらい食べて。そうですよね。私はさっき切ったピンク色のプニプニした鶏肉を箸でつまんだ。じゃあ、はい、ケンゴ、あーん。つまんだ鶏肉をケンゴの口元へ運ぶ。反射的にケンゴは口を開いた。咲子さん、何やってるの？なんで健吾に？なぜか青ざめている義母と健吾を前に、私は唇を突き出してキョトンとする。ん？なんでって、せっかくお母さんが作ってくれたのに一口も食べなかったらもったいないので、だから健吾に食べてもらいました。ほら健吾、もう一口。あーん。健吾は顔を引きつらせているけれど、私はとびっきりの笑顔でもう一度あーんをした。やめ。喉を押さえながらケンゴは呼吸を荒くする。私は頬を新鮮な生の鶏肉のようなピンク色に染めた。かたくなに口を開けようとしないケンゴの唇につまんだ鶏肉でツンツンとちょっかいを出す。ケンゴったら照れてるの？あーんなんて恋人みたい、恥ずかしいよね。でも子供が生まれたらこんなラブラブなことできないかもしれないし、今のうちにしておこう。ケンゴ、はい、あーん。
語尾にハートをつけて甘ったるく迫った。固く閉じた上唇と下唇を突破して鶏肉を彼の口にねじ込む。お母さんのご飯おいしいね。今にも吐き出しそうな健吾を牽制した。お母さんの愛情たっぷりのご飯を吐き出すわけがないよね、と。健吾は涙目になりながらほぼ咀嚼せずに鶏肉を飲み込んだ。そういえばどうして私のチキンのトマト煮込みは鶏肉がきれいなピンク色だったのだろう。トマトの色かと思ったけれどなんか違うような気がする。まあいっか。必死に牛乳をがぶ飲みする健吾と彼の背中をさする義母。義母にきっとにらみつけられたが、私はにっこり微笑み返した。それから一時間ほどすると、私もお腹が空いてくる。ご飯を食べ損ねたからだ。でも、義母の愛情という名の、得体の知れない何かが混入している食事をいただく勇気はなく、コンビニへ行くことにした。食事中は顔が険しかった健吾と義母だが、私が出かけることを伝えると、優しく送り出してくれる。お腹に赤ちゃんがいるんだから気をつけてね。妊娠中も軽い運動は大切よね。ゆっくり気をつけていってらっしゃい。二人の気遣いに感謝し、私はスニーカーを履いて家を出た。エレベーターで1階まで降りると、エントランスには6段ほどの階段がある。その手前で、私は踊るように身を翻した。するとなぜでしょう。私の背後から義母が突然降ってきて横をすり抜けた。あれ？お母さん？目があったけれどほんの一瞬。義母は階段を足で踏むことなく失敗作の飛行機みたいに地面めがけてズレンと落ちた。たった六段の階段なので元気な子供はジャンプして降りることがある。けれど顔面からダイブするなんて義母ったらアクティブだ。わあ、お母さん大丈夫ですか？慌てて声をかけていると、どこにいたのかすぐに健吾も寄ってくる。お母さん、お母さん。義母は倒れたままピクピクと痙攣が収まらず、健吾は気が動転している。ここは私がしっかりしなくてはとすぐさまスマホを手に取って通報した。事件ですか、事故ですか、と電話の向こうの人に問われて、はっきり答える。事件です。一呼吸も置かずに続けた。私のお腹にいる赤ちゃんの命が狙われています。言葉にすると、急に不安が押し寄せてくる。これが現実。彼らの恐ろしい計画が実行されたのだ。助けてください。このままじゃ赤ちゃんが、私までどうなるか。怪我人がいることを伝えたので、警察と救急がすぐに駆けつけてくれるだろう。義母の顔面ダイブに動揺していた健吾だが、さすがにこの電話の内容に違和感を抱いたようだ。お前、どこに電話したんだよ。警察だよ。は？苛立ちと焦りが入り混じる健吾に冷たく言い放った。健吾とお母さんからものすごい殺気が出ていたよ。私を、お腹の赤ちゃんをどうする気？義母は痛みに震えながらも全身から爆発的な怒りを発する。体の自由が効かないようだが、ゾンビになってでも私に襲いかかろうとする気合を感じた。ガラスが割れそうなほどの怒声を響かせる。ざけんじゃないよ！私が何したっていうの？私をこんな目に遭わせといてどの口が言うか。吠えている義母に目線を合わせ、私は落ち着いて尋ねた。お母さん、私の背中を押そうとしましたよね。背中に手のひらが当てられたのを感じてとっさに避けたんですよ。くそ、妊婦のくせに避けてんじゃねえよ。優しく穏やかで気遣いのできる義母とは思えない物言いだ。妊婦のくせにすみません。でも、まだまだ妊娠初期なので、
お腹が重たくありませんから。さすがにお年寄りのお母さんより身軽に動けちゃいますよ。軽く煽ると義母は発狂した。彼らが怒り狂えば怒り狂うほど私は笑いがこみ上げてくる。大笑いしたい気持ちを必死でこらえ、温かい笑顔を見せた。私の妊娠がよほど迷惑だったようですね。先週の夜、健吾がお母さんと電話しているところを聞いていました。大事な赤ちゃんを降ろすのにもお金がかかるから、事故を装って流してしまおうという計画、全部バレてます。健吾と義母は凍りつく。残念でした。間抜けな顔が二つ並んでいる。面白くてたまらない。さて、なぜ私の妊娠が迷惑なのかもこの一週間で調べ上げた。ねえお母さん、可愛い孫を抱きたくなかったんですか？孫って目に入れても痛くない存在だってよく聞きますけど、それとももしかして孫は一人で十分ですか？義母は口を開かなかったけれど、肩がビクンと跳ねる。これはイエスの返事と受け取っていいのだろうか。そうですよね、もう初孫は抱いてますもんね。二人目の孫に興味はありませんか？健吾は一人っ子である。私との間に子供はまだいない。つまりその初孫は浮気相手の子供だ。ねえ健吾、健吾ってずっと私のそばにいたんだね。しかも実のところ健吾は単身赴任なんてしていなかったらしい。お母さんの住んでる市でアパートを借りてるよね。隣の市だよ。近いね。そこで彼女と子供と三人で暮らしてるの知ってるよ。健吾の家、全然新幹線の距離じゃないじゃん。目を泳がせて反論もできない健吾に畳みかける。あれ？じゃあどうしていつも新幹線の切符を私に買わせていたの？ああ、乗らずに払い戻ししていたってことか。彼はお小遣いの他に新幹線代までかすめ取っていたのだ。さらに義母にも仕送りして、私は立派な金づるだ。優しい人の仮面をかぶった健吾と義母にまんまと騙され、2年近くも貢いできたことが悔しい。すべてが露呈し、まず吹っ切れたのは義母だ。だから結婚相手は豊島の女にしとけって言ったのに。きっと睨みつけ怨念をぶちまける。中途半端に子供の産める嫁なんかもらうからこんなややこしいことになったんだ。黙って金だけ出していればこっちだって優しくしてやるのに、嫁みたいな顔してずうずうしい。まるで私が平穏を乱した悪いやつのような言い方をされた。健吾まで落胆して頭を抱える。だって一応でも夫婦のふりをするなら気持ちの悪い年取った女じゃ嫌だったんだもん。30代後半がギリギリ許容ライン。はあ、失敗したな。彼らは自らの愚行を反省することなく、ただ計画の破綻を嘆く。分かったよ、浮気相手の女とは別れる。どっちかってなったらまあ咲子かなって感じだし、今まで悪かった。浮気相手より私が選ばれたようだが、余計に腹が立った。健吾が今後の暮らしを選べる立場にいると思っているのだろうか。なんでこの女？私はリナちゃんがいいと思うわよ。残念ながら義母には私を選んでもらえない。リナとは浮気相手の若い女だ。いやいやお母さん、口出ししないでよ。俺は咲子がいいの。私は肩をすくめて言い放った。そりゃ愛する可愛いリナちゃんより将来を考えたら私を選ぶべきだよね。だってゆくゆくは社長になれるから。そこでやっと義母は私の価値を思い出したようだ。私の父は会社を経営しており、私もそこで働いている。いつか父が引退したら社長の椅子に座るのは健吾かもしれない。ああ、そう
だった。義母の声色が明るくなる。また偽物の優しさで騙される前に、私は宣言した。ぬか喜びしないでください。健吾が社長を継ぐことはありえませんよ。私と健吾は離婚しますから。え？そんなこと言うなよ。私を騙し、金を巻き上げ、他に家庭を作っていた男がすり寄ってきても気持ち悪いだけだ。それに、そもそも父は健吾に後を継がせる気など全くない。健吾の勝手な思い込みに過ぎないのだ。そうよ、考え直してね。ほら、お腹には健吾の子供がいるんでしょ。この子のためにも離婚なんてしちゃダメよ。子供がかわいそう。謝罪なら聞いてやってもいいだろう。でも子供を利用されるのは許せない。悪影響な父親はいりません。ピシャリと拒絶したところに、ようやく警察と救急がやってきた。被害者のように倒れ込む義母を指さして事実を伝える。この人が私に危害を加えようとして失敗し、自ら転んで怪我をしました。義母がわめいているので、防犯カメラで確認してくださいとカメラを指し示す。違うんですよ、おまわりさん。お嫁さんをびっくりさせようと思って後ろからわーって声をかけただけで、私たち仲良しだからちょっといたずらをしちゃっただけで。言い訳を始めた義母。階段で突き落とそうとしたことを自己扱いにできたとしても、食事はどうやってごまかせるだろう。それと食事にも細工されているように感じました。まだ部屋に残っているはずなので確認していただけますか。ダメ！警察が答えるより先に義母が叫ぶ。証拠隠滅のために部屋へかけていこうとした健吾も警察に取り押さえられた。肩を押さえつけられて顔を歪める健吾に言ってやる。そんなに慌てて証拠隠滅しなくても大丈夫だよ。もし料理を捨てられても映像が残ってるからね。は？私の部屋ね、キッチン、リビング、寝室にそれぞれカメラを設置しているの。物騒な世の中だから何かあった時のためにね。健吾はふにゃふにゃと腰を抜かした。今さら料理を処分しても手遅れだ。私はすでにカメラの映像をリアルタイムでスマホから見ている。私のチキンのトマト煮込みだけ生の鶏肉の表面をさっと焼いてトマトソースにドボンと落とした。ハマグリの酒蒸しは仕上げに日本酒をドボドボとかけている。さらにかぼちゃサラダの隠し味は大量の風邪薬だ。義母と健吾はキッチンで肩を並べて、絹さやの筋でも取るように仲良く薬のカプセルを開けていた。それを私のサラダに何食わぬ顔で混ぜ込む。知らずに口にしていたらお腹の赤ちゃんに影響が出ていたかもしれない。私の命を奪うほどの威力はないにしても、あまりに悪質だ。知られたらまずいことをしていた自覚があったようで、健吾は私の腰にしがみついて懇願する。ごめんって、咲子、俺が悪かった、ごめんなさい。そうだね、健吾が悪い。悪いと分かってるならおとなしく罪を償ってね。望みを失った健吾はうつろな目で立ちすくむ。かと思ったらその場から走って逃走を図ろうとした。お前だけ逃げるな！ところが地面に突っ伏していた義母が健吾の足首を引っ捕らえる。派手に転んだ健吾に義母は罵声を浴びせた。何一人で逃げようとしてんだよ。元はといえばお前がこんな小賢しい女を引っ掛けるから悪いんだろ。女の管理くらいちゃんとやれ。妊娠なんかさせて大バカ者。義母はギャンギャン叫び続けるし、健吾は義母の頭を足毛にする。大きな騒ぎとなり、無理やり引き剥がされた二人はそれぞれ警察のお世話になったのだった。その後、私への悪意ある行動により義母、健吾とも傷害の罪に問われた。けれど私が危機を回避したことから未遂となり不起訴。
実質厳重注意で済んでいる。とはいえ、屈強な警察官に取り囲まれての厳重注意はよほど答えたのか、釈放された二人は目の焦点が合わないほどにやつれていた。後日、離婚届を書いてもらうために仕方なく会いに行ったのだが、特に健吾は10歳ほど一気に年老いて見える。お前のせいだぞ。まだ言うか。呆れ返って聞き流す。彼がどんなに苦しもうと、すべて自業自得なのだ。俺はあの世を見た。これで満足か。実は健吾は食中毒になり、地獄を味わったらしい。私に食べさせようと用意したあの特別なチキンにやられたのだ。上から下から体内の水分がすべて失われるほど出ていったとのこと。激痛に耐え、高熱にうなされ失神までしたそうだ。生の鶏肉って本当に危険なんだね。私も気をつけるよ。お見舞いの言葉をかけてやる義理もない。離婚届にサインをもらったら、さっさと彼の元を去った。残念ながら地獄はまだおしまいではない。数週間後、健吾が怒鳴り込んできた。お前の仕業か。何のこと、ととぼけたが、心当たりはある。健吾の彼女の不正受給を密告した。国からいろいろお金をもらっていたようだが、健吾という支えがいるのだから、本来はもらえないお金なのである。もう金は入ってこなくなるし、なんか罰金、すっごい大金を払えって脅してくるし、どうなってんだよ。どうすればいいんだよ。これまで不正を働いていたので、その罰を受けるだけだ。国からも私からもお金が入らなくなれば、生活は立ち行かなくなるだろう。真面目に働けば。私にできるアドバイスはそれだけだ。人のお金を当てにして適当に生きてきた健吾が、今さらまともに働けるかは知らない。好きな人と家族を作り、貧しくても平凡で幸せな暮らしではなく、ひたすら楽な暮らしを選んだ健吾。そのうち名ばかりの社長になれると踏んで、人生イージーモードだと舐めていた。散々怠けた代償を払う時が来たらしい。ちなみに私からも請求するね。慰謝料と養育費。はあ?人生はそう甘くないと教えてやる。離婚だけで済むわけがないだろう。余談だが、義母の人生も積んでいる。階段で転んだ際に腕を痛めて、嫁にやられたと周囲に触れ回ったそうだ。義母は顔面にも大きな傷を負っており、最初は同情的だった周囲も、彼女の言動の不自然さから疑念を抱かれる。そのうち嫁と赤ちゃんを手にかけようとしたという正しい噂は、どこからともなく広がり、今では町中の人から避けられているらしい。構ってくれるのは怖いもの知らずの小学生だけで、義母の姿を見るなり面白がって追いかけ回すのだとか。都市伝説か妖怪のような扱いだ。私を悪者にしようとして話を大きくしていたから、余計に人々の興味を集めてしまった。義母もまた自業自得な末路を迎えている。私は健吾、それに義母という家族を失った。一度は愛し信じた人、とんでもない裏切りを受けたが、優しくされた時間も確かにあった。だから今回の騒動に全く傷つかなかったといえば嘘になる。でも心の片隅にしぶとくこびりついていた彼への思いは一瞬で消え去った。離婚から数ヶ月後、私は子供を産み、新しい家族が増えたのだ。かわいい。小さくて柔らかい愛しの我が子。指を差し出せばギュッと握ってくれた。この小さな手を離したくない。それに産後は両親や親戚、友人に会社の同僚まで駆けつけて、ああ、私は元からたくさんの人に囲まれていたのだと思い出す。
夫や義母と過ごした小さな世界の他にも大切な居場所は確かにあった。我が子は周囲の優しい人々に愛されて育っていくだろう。一緒に幸せになろうね。守るべき存在がいると母は強くなれる。私は子供に誇れる道を必ず歩んでいくと決めた。